外れようとする動き。1、日本の技術力に世界が驚愕。三菱が F35 戦闘機を大量生産。日本の技術力に世界が驚愕。今世界規模でとてつもないコスト削減になっているものがあるのですが、何かわかりますか？それは戦闘機の生産であり、2021年のデータでは F35 戦闘機が大量生産されました。世界中の工場で約142機が生産され、将来的にはどんどん量産していくつもりのようです。ですが、日本の航空自衛向けには6機のみでした。F35 ライトニング2シリーズはどこで生産されている戦両機かわかりますか？アメリカの同盟国や友好国を中心として生産されています。それは有名なロッキード・マーチン社製になっています。ロッキード・マーチン社は戦闘機などでは有名な会社であり、航空機や宇宙船の開発も行っているのです。戦闘機の話題になると必ずと言っていいほどの有名企業なのです。実はこの F35 ライトニング1は新型感染症の蔓延で生産がスピードダウンしており、2020年には壊滅的だったようですが、なんとか今は立ち直りつつあるみたいです。F35 ライトニング II の製造は主に3カ所に限定されており、アメリカのテキサス州フォートワークス、イタリアのカーメリ、日本を愛知県西春日井郡豊山町の3カ所なのです。この中に日本が入っていることはとても嬉しいことですよね。ちなみにこの3つは何をするか決まっていて、ファッコーと言われる施設になっています。ファッコーは最終組み立てや検査をする施設で、とても重大な役割を担っているのです。それとは別に日本ファッコーと呼ばれるところもあるのですが、三菱重工業の日本航空宇宙システム製作所の小牧南工場がそう呼ばれています。さすがに日本の有名企業なので皆さんは知っている人も多いと思いますし、日本を守るための重要な役割を担っている企業ですもんね。日本が先を見込んで投資し、ファッコーと MROU を取得したことは大きな国益となり、こんなところに投資できる日本はさすがとしか言いようがありません。この工場の稼働は2015年12月から始まり、航空自衛隊向けの製造をしていますが、一から製造するわけではありません。ロッキード・マーチン社やノースロップ・グラマン社、バイシステムズ社から F35 の機体各部が送られてきます。送られてきたものを組み立てるだけではなく、IHI 社からもライセンス生産の機関部が送られてくるのです。IHI 社は聞いたことがあると思いますが、F35 専用のエンジンである F135 のライセンス生産を行っている数少ない工場なのです。アメリカのプラット・ホイットニー社から担ってるのはすごいですし、信用されているということですね。ちなみにエンジンの部分は福島県相馬市と広島県呉市の工場から送られてきて、東京の瑞穂工場で組み立てします。IH 社が選ばれる理由は調達計画に対応した容量ができ、今後は製造だけではなくメンテナンスもできるようになっていくそうです。生産スピードを競い合えば日本は圧倒的有利であり、世界的に考えてもトップレベルなのです。小牧南工場を稼働させるにあたり、IHI 社の遠心ライセンス生産の容量を合わせ、そして2021年計画通り全6機の組み立てや検査を終わらせることができました。残りの136機ですが、アメリカとイタリアで生産された数になっています。守るための自衛隊ではなく、戦うための軍なので、規模が違いすぎるということです。ちなみに F35 の購入を進めていた国は、アメリカ、イギリス、イタリア、オランダ、イスラエル、オーストラリア、隣国、シンガポール、日本です。これは2020年に考えた国ですが、2021年にはフィンランドとスイスも購入を決めていたそうです。今でもカナダ、ギリシャ、スペインなどは検討しているようです。この中でも88機の購入を考えているのがカナダであり、そんなカナダとは別の意味で気になる存在がトルコです。もともと F35 ライトニング 2A 型を100機購入する考えがあったのですが、アメリカによって凍結されてしまったのです。もともとは部品製造などを手掛ける国だったのですが、同時にロシアから S400 地対空ミサイルを手に入れたことが原因となりました。いろいろな意味で間に位置しているので仕方ない気もしますが、もう少しうまい立ち回りができなかったのかと思いますよね。そんなトルコに制を下したのは2018年のことでした。
それまでトルコは2008年から首都アンカラのトルコ航空宇宙産業工場で自分の国の分を含んだ機体の部品製造を行っていました。それから F35 の引き渡しも中止され、部品製造分野からも締め出されてしまったのです。もともとトルコが製造していた F35 用部品はかなり多かったのですが、総数では900以上にもなっていたと言われています。それか止まるとなると、大きな損害を与えることしかしませんし、それはアメリカ国内でも一緒で、多くの反対意見が上がっていたそうです。それでも、政府は許すことなく、トルコの行動は容認できないとして、制裁は実行されました。この動きは、トルコだけではなく、ロシアとの軍事的なつながりが深いところは多く、だからこそ、インドなどの国々は、アメリカかロシアかの二択から外れようとする動きもあるのです。今まではアメリカ優位体制が多かったのですが、今の時代、それも揺らぎつつあります。目まぐるしく情勢が変わっていく中で、中国が成長してきたことでもっと動きは変わったようです。日本ともつながりの深いアラブ首長国連邦も2017年頃には F35 の購入を検討していました。この動きは世界でも注目されていたようです。しかし、アメリカはイスラエルの後ろ盾であり、イスラエルといえばアラブ首長国連邦とはあまり良くない関係です。しかし、長年敵対してきたイスラエルと国交を結ぶこととなりました。連鎖的にアメリカとの関係も改善されることとなり、無事2021年1月に F35 ライトニング矢型を50機購入することができたのです。新たにアラブ首長国連邦が F35 の採用国に仲間入りしたというわけです。ですが、残念なお知らせがあり、この時の契約は前トランプ政権が取り交わしていたものであり、バイデン政権に変わった後、アラブ首長国連邦はリビアやイエメンに爆撃しました。当然のごとく契約は保留とされ、その後中断が発表されました。そんなアラブ首長国連邦と同じように購入を希望していても供給されない国は他にもあります。それは台湾であり、優遇されていると思っている人も多いから意外と感じるかもしれませんね。台湾は F35 を望んでいたのですが、アメリカ側 F16 ファイティングファルコン最新型 V 型を供給したのです。それは代用品で我慢をさせられたと考えても良いですし、こうなったのも中国あってのことだと思います。日本に好操業、それだけじゃなく尖閣諸島沖にたびたび出現する中国ですが、それは台湾に対してもそうなのです。兵器で領空侵犯したり、台湾の海峡で威嚇行動をしたりなんてこともあり、同民族、同一国と主張する中国は目に余るものがあります。いつか中国が侵攻するかもしれないと怯えるのも無理はありません。だからこそアメリカは中国を刺激しないように台湾にもこんな対応なんだろうね。しかし中国は台湾へ武力侵攻できるほどの戦闘能力がないと考えている人も多いようです。確かに中国は威嚇等が得意ですが、実際に戦略があるのかといえば微妙なところかもしれません。だからといって中国の予算や戦闘機の数はすごいから警戒するのも大事ですね。どちらにしてもこのような状況だからこそ台湾は良い戦闘機や兵器の質的優位性を確保したいというわけです。ですが F35 ライトニングを台湾が購入できたとしたら中国の軍事力が抑制不可能になることを意味するだろうから日本としても合わないかもしれません。あまり台湾だけに肩入れするのも良くないということですね。チャンネルの感想。潜在技術は世界に誇れると思うで、自国民のために強い日本になってほしいですね。まずはウクライナとロシアの争いが1日も早く終わることを願っています。私は日本が大好きです。よかったら皆さんの感想も聞かせてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回のニュースでお会いしましょう。2、韓国の国産戦闘機は事実上使い物にならないと分かり、韓国人落胆 W。事業開始から21年、空へ6日、地上滑走を公開。韓国初の国産戦闘機 KF-21 の地上滑走が初めて公開された。KF-21 試製1号機は6日、慶尚南道四川の韓国航空宇宙産業本社係留場で着陸ギアを下ろした状態で地上を走行するランプタクシー。防衛事業庁と海は今月第3週または第4週に KF-21 の初飛行を計画している。初飛行は基本性能をテストし40分ほど進行される予定だという。初飛行に成功すれば
韓国は超音速戦闘機の世界8番目の開発国になる。地上試験と飛行試験を終えれば、2026年から本格的な量産に入る。2028年までに40機、2032年までに合計120機を実戦配備する計画だ。KF-21 は音速の 1.8 倍での飛行中にも 7.7 トンの武装を搭載できる機動性と戦闘能力を備えている。KF-21 は2001年8月に金大中大統領が行った韓国型戦闘機事業から始まった。事業規模8兆8000億ウォンであり、ダンクン以来最大規模の防衛力増強事業と言われる。国産戦闘機は韓国が必要な時点にいつでも製作し、実戦に投入でき、いつでも部品を交換でき修理できる。これとは違って外国から買ってきた戦闘機は、故障した場合の部品交換や修理をするには、輸出国の厳しい許可を受けなければならず、また開発した国産武器を戦闘機に装備し、試験をすることも思いのままにできない。動画はここで終了。次のプログラムで